体のあらすじ。RX7FC3S VS 音割れ、根拠で圧倒的に負けた RX7FC3S 他にも音割れシリーズある。今回は勝つことができるのか。音割れシリーズ VS ロータリーエンジン検証動画第2回目。
い正確に判定できないので、コメント欄にて皆さんの判定を書いていってください。よろしくお願いいたします。